になりました「旅立ちの日に」という曲を今日は持ってきました。まあ比較的新しいかな、いろいろここでやってる曲の中では新しめの曲で、1991年埼玉県の中学校の先生によって作られた合唱の曲です。で作詞は、その埼玉県の中学校の校長先生で小島昇さんという方で、作曲は音楽の先生の坂本裕美さんという方に、作られた曲です。で、2007年に SMAP が CM ソングとして歌って、それからすごく有名になって、いろんな他の全国の小中高の卒業式で歌われるようになったっていうことです。はい、じゃあおそらく聞いたことのある方も多いと思うので、まずみんなで歌ってみましょう。途中合唱になってるところあるんですけど、まずは主旋律でみんなで行ってみたいと思います。はい、お願いします。光の中に山並みは燃えて、遥かな空の果てまでも君は飛び立つ、限りなく青い空に心震わせ、自由をかける鳥よ、振り返ることもせず、勇気を翼に込めて希望の風に乗り、この広い大空に夢を託して。
りがとうございました。テンポ感どうですかね。歌い出しはまあこんな感じ、ちょっとゆったりでいいかなと思うんですけど、まあ動きの変化が書いてあるのが右ページの4段目のピューモッソですよね。今別れの時、モッソってこう動きなんですけど、ピューってもっとですよね。ちょっともっと動いてっていうことで、もうテンポを少し速く持っていきたいんですけど、もうちょっとそこの部分を速くしたくて、これ全体見るとちょっと3部構成な感じですね、メロディーが。最初「白い光の」ここはまあゆっくりでいいと思うんですね。で「雪よ翼に」がちょっとまあ本当のサビは「今別れ」のかな。でちょっとサビに行く前段階の準サビみたいな感じで「雪よ翼に」も特にテンポ変化書いてないけど、ちょっと音楽前に進めたいかなっていう感じのフレーズになってるので、ゆっくり入ってちょっと「雪よ翼に」からこうダラダラしないように少し前に進めましょう、音楽を。で「今別れの時」のとこからちょっとこのぐらいの速さでこう本当はつらつとした感じで、ちょっと3段階に変化をつけてやってみられたらと思います。あとせっかくなので音符2つなってますよね。ちょっとコーラスも入れてみたいかなと思うので、ちょっと練習しましょうか。下の音「今別れの時」じゃあちょっとピアノの先生に1音単音で弾いてもらって一緒に歌いましょう。じゃあ、1234で入りますね。1234今別れの時飛び立とう未来信じて弾む若い力信じて、ここはこの広い追いかけるんですね。この広い大空にで、まああと繰り返しもう一回で、意外にちょっと難しいかもしれない。この広いは後の方を歌う同じ音なんですけど、もう一回いきましょうか。最初の出だしこうね3度で簡単かなと思ったら、ちょっと飛び立とう飛び立とう、ちょっと取りにくいですね。飛び立とう未来信じて弾む若い力信じて、この「し」の音大丈夫ですか？力信じて、でここ黙って、この広い大空に、で2番括弧はまあ「お」の長さがちょっと違うだけで音は同じですね。もう一回じゃあ下の音だけを取ってみましょう。もう一回ピアノ入れてもらいますね。じゃあ今から123、はい。今別れの時飛び立とう未来信じて弾む若い力信じて、この広い大空に、大丈夫そうでしょうか。じゃあちょっとこうハモってみたいですね。じゃあこの真ん中で分けましょうか。大体人数なんですね。じゃあすいません、このテーブル真ん中で分けさせてもらって、じゃあこっちチームを主旋律上の方で、じゃあ窓際チームをちょっと下の方挑戦してみてください。じゃあいいですね、低い方いい、ちょっと出してみましょう。いい、こちらがいい、ちょっとなんか音たくさん聞こえます。いいあ、綺麗です。じゃあいきますね。1、2、3、4。
じゃあ今度こちらが、低い方、ハモリの方ですね。で窓際チームが高い方、主旋律で行ってみましょう。このヒロインの歌う場所間違えないように、言ってください。じゃあこちらのチームがいい声出してみましょう。いミのフラットですね。ソいじゃあ同時になんかミのフラットの方が強いですね。ソの音もうちょっと頑張りましょう。一緒に行きます。そうそう、いいですね。1、2、3、4。繰り返します。のように2番カッコ言ってしまって長さが意外に思ってるより長いかもしれないですね。1番カッコがお空に3拍だったのに対して2番カッコが7拍ですね。だから倍以上なんで結構長いのでしっかり数えてください。7つ。もう一回じゃあ2番カッコに行くパターンでいきましょうか。じゃあ上下はもう一回チェンジしましょうか。今こっちが主旋律でしたよね。で、じゃあもう一回こちら主旋律行ってください。で下窓際チーム下でいきますね。じゃあ2番カッコに入りますね。じゃあ今から1、2、3、4。今伸ばしてると結構その低い音で長い音難しいのでぶれないようにしっかり支えてください。じゃあ、もう一回最初から通したいと思います。でじゃあ上下の分かれはお任せするので自信持って歌える方、あとハモリ好きな方はぜひ下ハモってください。じゃあ、さっき言ったみたいにちょっとテンポ感をゆったり始まってちょっとこう歩き始めて最後少しこう積極的にいく感じで、やってみましょう。じゃあお願いします。
ありがとうございました。はい、ではこの曲はこれぐらいにして、次の曲に行きたいと思います。京子さんって今日ずっといられるんでしたっけ？あ、よかったら座ってください。ご紹介しますが、いつも受付手伝ってくれたり、コンサートも時々手伝ったり、前に歌っていただいたこともあります。川本京子さん、声楽家でいらっしゃるので、ぜひ中入ってよかったら座って歌ってください。そこも空いてるので。はい。では、黒猫の単語を今日は行きたいと思います。この曲は皆さんご存知ですよね。原曲は1969年、これ原曲が実はイタリア語なんですね。私も結構知らなかったんですけど、最近まで。でイタリアの童謡コンテストって子どもの歌のコンテストがあって、でゼッキーの道路っていうのがあって、本当イタリア人ってコンテスト好きなんですよね、歌の。で子供、これはもう本当に審査員も子供が審査するみたいな、コンテストがあって、でそれで、1969年の3位に入賞した曲だそうです。で日本でも同じ1969年に日本に入ってきて、で、三代田瑞穂さんってなってますよね。作詞というか、なんて書いてあるかな、日本語詞ってつけてあるんですけど、日本語の詩をつけて、発表して、日本で黒猫の単語としてすごく有名になったんですけど、これ実はもともと曲のタイトル「ボレーボ・ウン・ガットネーロ」って「黒い猫が欲しかった」っていうタイトルなんですね。でその日本私訳詞者の名前書くときに、ちゃんとその歌の内容で訳してつけてる人は訳詞って書くんですね。日本語訳の訳詞で、これは全然違う歌詞がついてるので、それは、日本語詞って書いてあります。で、その全然違う時は私本当は一緒に歌うの嫌なんですけど、ちょっと言葉もいろいろ多いので、今回日本語をやってイタリア語っていう楽譜を作ってきたので、一緒にやっちゃおうかなっていう感じなんですけど、実はその日本語で歌ってる部分とその後半イタリア語になった部分って全然意味はつながらないので、ちょっとイタリア語こんな感じっていう感じで歌ってもらえればと思います。で元々の意味はちょっとこれ4月のお楽しみにしたいと思うんですけど、日本語の意味は可愛い黒猫が僕の恋人でみたいな歌になっちゃってるんですけど、もともとのイタリア語の、意味は子供が主人公で、僕本当は黒い猫が欲しかったのに友達がくれたのは白猫だった、で嘘をついたんだからもう遊んであげないって、本当にもう子供らしい歌詞なんですね。で、それいろいろ調べてた時にYouTube で本当にその言語に忠実な歌詞をつけてる日本で知られてるのじゃなくて忠実な日本語詞で歌ってるのを見つけたので、ちょっとその訳詞者の方にぜひこのカンツォーネカフェでこの訳詞紹介させてもらっていいかっていうことでちょっと許可を取ったので、来月その歌詞で歌ってみたいと思うんですけど、今月はよく知られてる「君は可愛い僕の黒猫」の方で行ってみたいと思います。じゃあ一回歌ってみますね。じゃあちょっと長くなって1番で3番のキーに入ります。夜で2番ではい、じゃあお願いします。君は可愛い僕の黒猫、赤いリボンがよく似合うよ。だけど時々爪を出して僕の心を悩ませる。黒猫の単語、単語、単語、僕の恋人は黒い猫。黒猫の単語、単語、
皆さんで言ってみましょうか。ちょっとこのテンポで歌うの結構口大変なので、ちょっとテンポを落としてもらって、君は可愛い、まあ日本語とかはいいんですけどね、イタリア語がちょっと口が忙しいので、君は可愛い、このぐらいでお願いします。君は可愛い、僕の黒猫、赤いリボンがよく似合うよ。だけど時々爪を出して僕の心を悩ませる。黒猫の単語、単語、単語、僕の恋人は黒い猫。黒猫の単語、単語、単語、猫の目のように気まぐれよ。ララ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 、素敵な君が街を歩けば悪い野良猫声をかける。おいしい餌に惹かれちゃって後で泣いても知らないよ。ボレロガットネロネロネロミエダドンガットビアンコエディオノチストピュー。ボレロガットネロネロネロシコメセプジャルドコンテノンジョコピュー。ララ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 、夜の明かりがみんな消えても君の瞳は銀の星よ。キラキラ光る黒猫の目、夜はいつも君のものさ。ボレボンガットネロネロネロミアイダドンガットビアンコエディオノチストピュー。ボレボンガットネロマイソンマデロビワンコイルガットベロテンゴエドンドニエンテラテララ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 となります。イタリアの部分かなりねこう難しいかと思うんですけど、じゃあイタリア語の部分ちょっと練習しましょうか。口が回るように。でちょっとイタリア語わかる方だとやっぱりこうボレーボウンガットネーロっていうのが黒なんですね。ボレーボガットが猫です。英語になるとキャットになりますよね。でそれが、イタリア語だとガット、なんとなく似てるか、あれなんですけど、でビアンコって出てきてガットビアンコで、私も最初こうなんとなく歌詞眺めてた時になんでここで白猫が出てくるんだろうなと思ってこう調べに調べてその言語に忠実な役にたどり着いたんですけど、ここが僕は本当は黒猫が欲しかったんだ、だけどビアンコエディオノンチストピュ、君はその白い猫をくれた。で、またマインソンマネーロビアンコイルガで最後にでもその白猫はもらうけど、君には何もあげないってこう言い放つんですね。結構オチがあって、なんかちょっと日本語で歌ってきたのと意味全然違っちゃうんですけど、ちょっと楽しいのでこうイタリア語で歌えるようにしましょう。これ最初から歌うとかなりねもういっぱいイタリア語があるので、とりあえず途中からですね。ボレボンガット、ゆっくり読んでみましょうか。ありがとうございました。ボレボンガットネロネロネロミアイダトンガットビアンコエディオノンチストピュー。ボレボンガットネロネロネロsiccome sei bugiardo con te non gioco più la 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 la。 まず2番のコースですね。じゃあもう一回そこをゆっくりいきましょう。ボレーボって欲しいなんですよ
よね。欲しかったかな。黒猫が欲しかったのに。じゃあもう一回いきます。ちょっとじゃあ伴奏ゆっくりめでつけてもらって、フォレボンですか。じゃあ123はいで入りますね。123はい。フォレボンガトネロネロネロミアイダトンガトビアンコエディオノンチストピューフォレボンガトネロネロネロシコメセブジャルドコンテノンジョコピューララララララ少し口回ってきましたか。ノンジョーコピュー、ジョーコってジョカーレって言うんですけど、遊ぶ、もう君とは遊んであげない。ブジャールドが嘘つきですね。もうそんなくれるって言ったのに嘘つきとはコンテ、君とは遊ばないって言ってます。もう一回じゃあ少しずつテンポ速くしていってみましょうか。もう一回123 4でフォレボンガット入りますね。123 4フォレボンガットネロネロネロミアイダドンガットビアンコエディオノンチストプーフォレボンガットネロネロネロシコメセウムジャルドコンテノンジョコビュラララララララ。じゃあちょっと3番の方も行ってみましょうか。一応最初の方は一緒ですね。フォレボンガットネロ。じゃあ3番の歌詞の下の段の方で3番カッコに入りましょう。123 4フォレボンガットネロネロネロミアイダドンガットビアンコエディオノンチストピューフォレボンガットネロマイソマネロビアンコイルガットメロテンゴエノンドニエンテアテララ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 。そうそうそう、じゃあもう一回最初から意外に時間が経っているので、最後トスティも行きたいので、じゃあ最初の、1番の歌詞、から行って全部もう一回やってみましょうか。じゃあ最初からお願いします。君は可愛い僕の黒猫赤いリボンがよく似合うよ。だけど時々爪を出して僕の心を悩ませる。黒猫の単語単語単語僕の恋
なります。じゃあまた来月また別の日本語詞で歌うのを楽しみにしていてください。はい、じゃあちょっとここで休憩をします。はい、それでは後半始めても大丈夫でしょうか。後半は先月から引き続いてのトスティのセレナータですね。じゃあ、前回歌ってる方も多いと思うのでいきなり行ってみましょうか。じゃあお願いします。これは後半のイタリア語ですよね。ここがうまく乗っかるといいかなと思います。もう一回じゃあ右ページ。これは、訳詞って書いてありますよね。割とそのイタリア語の言語に忠実な訳をこう左の方に歌に載せてるので、大体こう左のところで出てきてる日本語と同じことを歌ってると思っていただければいいです。La mia diretta è sola、全部は日本語になかなか盛り込めないので、La mia direttaっていうのがもう愛しい人ですね。でソーラってこうソロ一人で、
僕の愛しい人は一人でいる。じゃあちょっと最初のフレーズいってみましょうか。フォーって音大丈夫ですね。じゃあ1234でフォーで入りますね。1234ボラオセレナタラミアディレタエソラe con la bella testa abbandonata posa tra le lenzuola。 ちょっとこの2段目が結構言葉が忙しいんですけど、コンラベッラ、ベッラって美しいですよね。でテスタってこう頭、アバンドナータは投げ出してこうもう寝てるってことですね。ポーザ休んでいる。トラレレンツオーラ、レンツオーラがその、寝床ですよね。ベッドのところで頭を投げ出して寝ている。コンラベッラテスタバンドナータ、ちょっとそこだけ言う練習しましょうか。1234con la bella testa abbandonata。 そうそう、テスタアバンドナータですね。テスタアバンドナータで、歌う時はテスタのあとアバンドナータのあはもう一緒に歌っちゃう感じで、テスタバンドナータ、もう一回いきましょうか。コンラベラから1234con la bella testa abbandonata posa tra le lenzuola oh serenata vola oh serenata vola。 で次スプレンデプララルーナ、ちょうど、日本語の方が月の輝くですね。スプレンデが輝く、プーラがこう清らかな、ラルーナ月、清らかな月が輝く。ラーレルシレンツィオステンデ、ラーレってこう翼なんですけど、こう例えの表現で、シレンツィオが静けさが、ステンデこう翼を広げているですね。静けさが翼を広げている。じゃあスプレンデプララルーナのそこの行いきましょう。上から5段目1234スプレンデプララルーナラレルシレンツィオステンデで、ここでちょっと忙しいところ出てきましたね。ラレイルレイル、ちょっと子音がね2つ乗っかるので忙しいんですけど、ラレルシレンツィオ、どうぞ。ラレルシレンツィオステンデ、そうそうそう、心構えがあるとちゃんと乗っかりますよね。うっかりするとラレイルってなっちゃいますけど、ラレルシレンツィオステンデdietro i veli dell'alcova bruna la lampada s'accende。 で分かりやすい言葉からいくとランパダ、似てるんですけどランプですね。ランプがサッチェンではついている、ランプが灯っている。部屋は、ね、全くこう真っ暗ではなくてランプはついてるんですね。で、ディエートロは何々の後ろで、でベーリってこうベッドにかかってるベールですね。でデラルコーバブルーナ、ブルーナはちょっと暗くなった、アルコーバってこう壁にこうベッドが置いてあるそのくぼみみたいな、ところですね。そこにランプが灯って窓は少し明かりが灯っている。じゃあそこ行きますね。ディートロイから入ります。123、はい。dietro i veli dell'alcova bruna la lampada s'accende。 そうそうで、今なんとなくこうカタカナっぽくついてきていただいたんですけど、こうまずは自分で単語の区切りを
分かりながら「dietro i veli dell'alcova bruna la lampada s'accende」ちょっと読んでみましょうか。dietro i veli dell'alcova bruna la lampada s'accende。その単語の区切りをちょっと意識しつつ、もう一回歌ってみますね。1、2、3、4。dietro i veli dell'alcova bruna la lampada s'accende。清らかな月は輝く。で、ボーラオセレからどうぞ。ボーラオセレナタ、ボーラオセレナタ、ボーラ右側のページ上から歌ってみましょう。じゃあ前奏を4小節弾いてもらいますね。ちょうど右ページのとこから。じゃあ4小節前から。ちょうどねこっちのそうか。じゃあ5小節前から弾いてもらいますね。ページの変わり目から。同じところ皆さんに言ってもらっていいですか。で今度じゃあ私は歌わないで聞いてますので皆さんだけで言いたいけど同じところからお願いします。Thank you.
皆さんすごいですね。ほとんどイタリア語皆さん歌えてました。はい、ありがとうございます。全体大体いいんですけど、結構この最初のって難しいですよね。なんかこうスタッカートがついてるっていうだけでこうちょっと身構えてしまうんですけど、まあいきなりスタッカートちょっと出にくいですよね。響かない感じでポンラーってなっちゃうので、まあちょっと長くてポン、やっぱりちゃんと頭に響かせてポンラー、で感想があっていきなりの声なので、こうなんか準備できてないとやっぱりかすれちゃいますよね。もう感想の間ずっとこうちょっと頭ピンと張って歌ってる時の感じにしといて、ちょっといきなり言ってみましょうか。せーの。そうそうそう、だからこう感想を聞いてる時からもう歌ってるようなこうつもりになって、体のこのポジションを整えてもう一回じゃあ一緒に行きましょう。後半の、同じところから感想お願いします。じゃあ立ちましょうか。ちょっと立った方が構えがしやすいと思うので、用意をして日本語から続けたいと思うんですけど、この曲はあれですね、ほとんどこうピアノばっかりでこうどこで声を出したらいいのかなって感じなんですけど、まあ彼女寝てるわけですよね。で、まあ、そこに向かって静かにこう月が静かな夜に歌うという感じなんで、全体まあピアノな感じでいいと思うんですけど、まあ結構曲の出だしがピアノですよね。で途中やっぱり音楽の波にこう自然にこう沿って音が上がるところとかは「一目見せてよ」とか自然にこうね膨らましたいところは自由に、声膨らませて大丈夫だと思うので、ゆったりとした感じで歌ってみてください。じゃあ、また一番最初の前奏から入って日本語言ってイタリア語言ってこの楽譜通りで言ってみましょう。お願いします。君の姿を
がとうございました。では今日の感想ねカフェこれでおしまいに